第20回目でございます。皆さんもう早いことで20回です。はい、フロントパーツの部分でございますよ。いやーね、ここまで来るのね、本当に長かった。はい、本当に長かったよ。もう、やっていこう。まあもうね、いつもの作業ですね。はい、あれあれ、シェルの分離あれできてますね。はい、シェルの分離、はい、シェルの分離していく。はい、1,2,3,4 分割していきましたと。はい、はい、いつもの通りキュラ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 を開いてく、キュラを開いてく、早く開けよ、おい。まあ見ての通りね、ちょっとピント合ってるかわかんないけど、1,2,3,4と4分割してみましたので、こいつをちょっとまず1からね、1と2は下の、うわでけえでっか。まあ、パーセンテージは100でいいと思うんすけどね。うわーこれまた時間のかかりそうなパーツだな。何時間かと思ってみたら7時間。まあまあ意外に良心的な、はい、良心的ですね。意外に。ありがとう。胸パーツくん。じゃあこれちょっとどうなるの？どんな感じ？まあ楽っぽいな。意外に楽だな、これ。いやね、ここまでね、いろんなパーツ印刷してきましたけど、正直一番きつかったのは、まあ頭なんですけど、はい、頭だと思います。はい、頭ね、めっちゃ時間かかったからね、あれ。この胸パーツね、まあ今日、今夜なんで、もう今から印刷しないんですけど、明日からやっていく21、2くらいでお見せできるかなと思いますよ。どうだろう、わかんない。明日頑張ってくれよ、本当に。最近なんかちょっと調子悪いからね、失敗続きだから本当に頼むよ。いや、こんな 3D プリンターパートでも、あのね、結構見てくれている方が、教室3個分ぐらいの方がね、見てくださいましてね、本当にありがとうございます。はい、あの、本当に早く終わらせます、この 3D パートね。はい、本当に本当に終わらせます、さっさと。で、皆さんね、お気づきだと思うんですけど、あのナンバー11から19まで、はい、正直ね、すごく動画編集のやる気がなかったというか、忙しくてね、ほとんどできませんでした。でね、今のね、この 3D パートってね、僕ね、1から10すごく編集頑張ったんですけど、あのね、もうどうやっても同じなんだよ。だってやることがパソコンで、あの 3D モデルをカットして、 SD カードにぶっ込んで 3D プリンターに入れてプリントして撮って、俺が「ああこれ失敗だ」って言うだけだからさ、まあ、どうやってもうまくいかないんだよね。はい、どうやってもうまくいかないというか、あの、もう面白くしようがないんだよ、もう。はい、じゃあ、まあ、とりあえずね、明日21で、あの、今日ね、まだ実はね、終わってない首のパーツが終わりまして、それをね、あの、明日終わらせて、明日首紹介して、明後日ぐらいには、あの、パーツを紹介できるといいなと思っております。これですね。頑張ります。Back at home, feeling misunderstood. In between these ears, ain't nothing good. Gotta get my fix, so it's time for me to go. Gonna get on down, this one's for me. All I gotta do is find my keys, and by then I should be headed on down the road.